はじめまして。私の名前はカンデルクスです。私は19歳です。ネパール人です。今、ガイラコトに住んでいます。日本語学生です。私の趣味はバレーボールをすることです。どうぞよろしくお願いします。日本語が上手です。はい、少し。いろんな読めますか？はい、読みます。はい、読んでください。3番。また大阪のおいしい食べ物も楽しみました。あたこ焼き、たこ焼きやお好み焼き、ラーメンなど、たくさんの美味しい料理がありました。